音が鳴ってるんですよ、目の前で。ボーカルがやっぱり何かとても歌いたいことがあって歌っているバンドなんだろうと。こいつは言葉すごいな、言葉はすごく選んでんだろうなと思いましたね。遂行っていうのかな。かといってすごい難しいこと言ってるかというと、なんかいつも自分の身近にある顔と同じ顔してる言葉なんです。まあ、あんな風にはできないけど、でもあんな風でありたいって今も思ってる、ステージの上で。今デビュー曲だったんですよ、結成 11年目なんですけど。で、まあ、来年はレコーディングを少しして、またできたら夏以降ぐらいにライブをやりたいかなと。僕にはすごいしっくりくるんですよ、フィッシュマンズの音楽が、佐藤君の言葉が、メロディーが。変わりもんだね、あいつはね。うん、最初に会って一目惚れした人だからね。うん、確かに天才ですよね。うん、ミュージシャンとしての佐藤真嗣はやっぱすごいかっこよかった。うん、自分のやってる音楽はそこまでみんなに理解されるとは思ってない、でも誰かの人生を変えてしまうぐらいの音楽をやってるつもりだ。次佐藤ちゃんに会った時に恥ずかしくないようにっていうことはみんな思ってんじゃないかな。